今年もよろしくお願いいたします、先生。先生と一緒にまた新たな一年を過ごせるなんて嬉しいです。明けましておめでとうございます、先生。去年はバタバタしてましたけど、でも先生がいてくれてよかったです。あ、明けましておめでとうございます。今年も先生と一緒に一生懸命頑張ります。明けましておめでとうございます。今年も一年よろしくお願いします。ハッピーニューイヤー。今年も楽しくゲームやろ。明けましておめでとうございます、私のご主人様。今年もよろしくお願いいたします、なんてね。今年も来年も最高に楽しませてあげる。新年はどんな音よりも先生の声をもっと聞きたいです。先生、新年には神社に行くべきです。おみくじを引きに今すぐ行くのです。新年か、今年もよろしくね。明けましておめでとう、先生。今年の私はもっと優しい私になる。先生がいるから。明けましておめでとうございます。今年も先生と一緒に全部消しちゃいましょうね。新しい一年が始まりますね。お雑煮を作ろうかと思うのですが、いかがでしょう。明けましておめでとう、先生。早く新年最初の買い食いに行こう。甘酒とお餅が待ってるよ。ハッピーニューイヤー。お正月ですし、こたつの中でぬくぬくするとしましょう。あと5分だけ。新年明けましておめでとうございます。今年はなんだか先生の授業をもっとたくさん受けたい気持ちですね。数学でも始めが肝心です。今年の始まりを一緒に始めましょうか。ハロー、ニューワールド。先生、明けましておめでとうございます。今年も美味しいスイーツのため一緒に頑張りましょう。ハッピーニューイヤー。今年も幸せな一年になりますように。明けましておめでとうございます。新年から風邪ひかないようにしっかり暖かく着込んでくださいね。先生の新年の目標は何ですか。私はいつも通り頑張ってパトロールをすることです。明けましておめでとう。今年の目標？そんなの決まってるでしょ。ナイスバディになることよ。明けましておめでとうございます。今年も一年よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。今年もたくさん食べる一年になるといいですね。正月か、初詣でも別に一緒に行きたいってわけじゃないんだからね。先生のおかげで去年は特別な一年でした。今年もよろしくお願いいたします。先生のおかげで去年は特別な一年でした。
今年もよろしくお願いいたします。明けましておめでとう。今年はより改善されて向上した私を見せてあげるね。明けましておめでとうございます。今年一年もよろしくお願いします、ご主人様。明けましておめでとう。まあ今年もどんな依頼であろうと最高の結果にしてみせるから。明けましておめでとう先生、今年もよろしく。明けましておめでとうございます先生。お正月といえばやはりお雑煮ですわね。お餅は焼いてもいいですし、そのまま入れてもいいですし、じゃがいもと鶏団子を入れて煮込んだ後、こたつの中でいただくそのお味といったら。先生、新年も一緒に頑張ろう。年が明けたね。今年も一年よろしく。私も少しは頑張るから。またこうして新しい一年が始まるんだね。今年もよろしくね、先生。今年もよろしくなのだ、先生。今年こそ絶対不老不死の霊薬を作ってみせるよ。お正月だよ。早くお餅とお汁粉を食べなきゃ。あっちに行ったら甘酒もくれるんだって。今年は去年よりもっと楽しく遊ぼう。クフフ、楽しみ。明けましておめでとうございます。今年は先生と初夢にトマトが出てきたけど、これは縁起がいいのかな。明けましておめでとう。今年はもうちょっと頑張って起きてるね。お正月を迎えたのでおせち料理を作ってみました。よろしければ味見していただいてもいいでしょうか。